マットメイク完全版がこちらです。ドクモ同士でユニバに行くときは大体仲良くない。影井だよ、ひろきだよ、影井ひろきだよ。今回は皆さん、私が尊敬してやまない人物といえば、そう、マットさんです。皆さん、前に僕がマットメイクというものをしたのを覚えてますか？僕もマットさんみたいになりたい。はい、泥遊びしたみたいになってます。シャドウをいっぱい入れて眉毛と目の間隔を狭くしていきます。完成形がこちらです。マットです。あの動画を上げて数日後、マットさんから連絡が届いたんですよ。とっても面白かったよ、もっともっとやっていいんだよっていう連絡が来たんですよ。あざー、まさかあの鬼ゲロ美少年マットさんに公認をもらえるとは思ってなかったんです。でもね、正直あの動画ふざけちゃった。ちょっとね、バカにしてたよね。そして今の季節といえばハロウィン。ハロウィンといえば仮装だったら、マットメイクで仮装してみようじゃないかっていう企画ということで、今回の企画は、今度こそ本気を出そう、影井ひろきの美しすぎるマットさんモノマネメイク。いや、やっはー。三大不気味なハロウィン仮装でおなじみのゾンビ貞子マットさんの中の一番漏れるマットさんの仮装モノマネメイクをしたいんですよ。あの進化したマットさんのメイクを次は本気でやってみようじゃないかと。それでは行ってきマムスー。マットさん、いつも応援してます。マットさんになりたい。はい、ということで早速始めていきたいと思うんですけど、まずお手本とするマットさんの写真がこちらです。はい、これはい、このとてもね、美しいいや、こんな綺麗な人見たことないでしょ。マットさんといえば何と言ってもこの白い肌。僕はもう肌ブツブツなんで、マットさんに近づくためにファンデーションで肌を真っ白にしたいと思います。こちらのクッションファンデを使う、ちょっとピントが合わない、こちらのクッションファンデを使っていきたいと思います。明るいクッションファンデをただ叩くだけじゃマットさんには近づけないので、今回はこれ使えません。もうね、これをね、直接こうやって取って、でこれをもう直接もうこういう感じです。クッションファンデの角の部分でそのまんま叩く。もうこれがポイントです。あんな美白な方見たことないですもん。もう羨ましい。もう芸能界三大美白タレントの一人ですもん。鈴木園子さん、上沼恵美子さん、マットさんですね。続いてこちらのコンシーラー2種類で、一度顔を真っさらのキャンパス状態にするために唇と眉毛を消します。はい、はい、消します。はーい、眉毛さようなら、ありがとう、今まで。唇も色を全部消します。ここで一回生命を絶つっていうのが結構ポイントではありますね、マットさんと。マットさんって、まあ、パッと見人間じゃないじゃないですか。いい意味で。いい意味でね。はい、ということで、マットさんのベースメイクができました。女性が運転する車のフロントガラスを叩き割って。はい、続いてアイメイクなんですが、マットさんのアイメイク、最近ちょっと変わったのご存知ですか？前はただお人形さんみたいに、彫りを深く見せる系のブラウン系のメイクだったんですが、最近はちょっと赤み系も増して、ちょっと可愛いピンク系にもなってるんです。だから今回の目標は、マットさんの最大の特徴である、彫りを深く見せながら、可愛くも見せることです。はい、アイメイクが完成しました。これ皆さん一瞬ふざけてるように見えるかもしれないですけど、いや結構こうやって見てみてください、ほら。ほら、アイメイクだけ見てみたら、そんなに変わらんくない、ほら。ひみちゃん、ひみちゃん。ヘミちゃん、ヘミちゃん。はい、そして先ほどもお伝えした通り、マットさんの最大の特徴である立体感でございますが、はい、マックのハイライトを使って、はい、もうどんどん、はい、どんどん、はい、気になるところに、はい、高く見せたいところに、はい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 、ワンコハイライトですね。はい、はい、どんどん、はい、じゃんじゃん、はい、どんどん、はい、じゃんじゃん。はい、でも、直にね、もう直にやりましょう。もう時間がもったいないんで。はい、ということで、本気のマットメイク完成しました。マットメイク完全版がこちらです。マットです。え、似てない、正直。マットです、美容大好き。ほら、マットさんじゃんでもまだびっくりするのは早いでんがな。マットさんといえば、美しいものをさらに美しくするマット加工でございます。マットメイクにマット加工を加えた最終形態のマットさんモノマネをご覧ください。それではどうぞ。
ということで、こんにちは、マットです。マットメイクをしたまんま渋谷に出かけてハロウィンを楽しみたいと思います。こんばんは、白玉美白マットです。許さないからな、絶対に許さないからな。黒糖タイガーミルクティー一つください。ありがとうございます。ハロウィンは悪魔と悪霊を招く行為で、ハロウィンもやめて。何の仮装してると思いますか？なんだろう、なんか中止だった。やだもう、やだもう。こんにちは、どうも。フリハグ OK？ フリハグ OK？ OK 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 OK。 辻ちゃんです。ちゃんです。二人合わせて W です。アベちゃん、アベちゃん、ケバロンパキングケバブ店長です。店長です。似顔絵描いてもらってる。え、どうどう、楽しい？楽しいです。楽しい。似顔絵屋さん、料金はお気持ち程度でいいそうです。ラッキー、似顔絵ができたそうです。あ、すごい無加工マット。あー、すごい。これそれでお気持ちで1円です。それで1円で、ありがとうございます。待って、マット見つけました。マット3人。え、すごい。でも僕が本当のマットだから残念。ネバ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 、チェキラチョコレエチョコレエチョコレエチェキラチョコレエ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 。ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って。マットさんに DM でこれ送ったんよ。調子乗ってよかったらマット加工やってくださいとかって言ったら、さっき帰ってきてマットさん本人から DM からね。それで送られてきた画像がこちらです。マットマットさん加工うますぎ。これがさ、これだね。これふざけてしまってごめんなさいって送ったら、全然ふざけていいの、面白ければそれで OK なの、頑張って。やさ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 。マットさん、こんなにふざけてるのに許していただいて、しかもマット加工までしていただいて本当にありがとうございます。優しすぎます、マットさん。いつかマットさんご本人に直接会ってしっかり説教してもらうのが夢です。それでは最後までご覧いただきありがとうございました。また見に来てください。せーの、バイチャミー。